っちが魔法帝になるか勝負だ。魔法使えないなんてあいつだけ。ノニーとアスタ同じ年でこうも違うかね。四つ葉のクローバー、あの伝説のコーンが紛れ込んだ。俺は魔法帝になる。ついて見せれ。見てろよ、俺は魔法帝になる。君の伝説は始まる前に終わりだ。生まれながらの負け犬く。逃げはった。どんだけ努力してもどうにもならないこともあるのかもな。約束覚えてるか。そいつは負け犬じゃねえ、俺のライバルだ。何なんだそのグリモワールは。諦めないのが俺の魔法だ。